でしょうか。1曲目参ります。皆様こんばんは。お暑うございます。お暑うございます。今日暑いね。暑いね。今日ちょっとなんか元気ないんじゃないですか。あ、そうなんですか。そうなんですか。一言かよ。そう見えましたけど、こんにちはってご挨拶した時、お疲れですって時にね。やっぱなんかね、いや暑いよ。暑いね。暑い。私も暑いんですよ。いろいろ大変ですもんね。やっぱりね、なんていうのかな、こう体力を維持するのがね。そうね。で、ミキさんあれですよね。はい。ちょっとワクチン明け。そう、ワクチン明けでちょっとね、腕が今日は上がりますけど、ちょっとまだ痛いかな。モデルナだったんですね。モデルナアームっていうらしいですよ。そうそうそう、ね、そうみたいですね。ですね。もう1回目の時からね、なんかそういう感じで、ああ、そうですか、言ってましたもんね。腕が非常に痛くなるっていうね感じで。私はもう4回目だったんですけどね、4回目腕上がりませんでしたね。3日ぐらい。なんかあれですか、筋肉痛みたいな感じ？筋肉痛とはちょっと違う。これなんとか型とかいう感じみたいな感じですけど、途中まではいいんだ。そう。その上が。はい。こんな感じ。こんな感じ。いろいろやっぱり不便ですよね。そう。可動域が。上がらないのね。ね。でもね、もう4回目か、そうですか。いろいろね、副反応っていうんですか。もうね、皆さんそれぞれ様々あるようですけれどもね。でもまあ、なんとかこう安全にね、過ごしたいなと、思います。もうなんか結構圧迫感ありますよね。ありますね。だんだん皆さんお住まいのところは忍び寄ってきているような感じがしますけれどね。大丈夫かなですけど、はい。まあ今までね、いろいろまあ我慢してきましたんでね。でももうちょっとと言いながらだいぶ経ったような気もしますけれど、もうちょっとかなという感じですね。はい。では今日も、ハワイの歌をね、配信をお届けしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。なんかコメントいただいてますか？ブラハティさん。ブラッチさん、ありがとうございます。いつもね。いくちゃんです。
いくちゃんこんばんは。ありがとうございます。例のものいくちゃんちょっと待っててね。もう用意はしてあるのよ。お個人的にすみません。お用意はしてあるんだけどまだ送ってない。お明日送ろうかな。おなんだろうな。皆さんのとこには届かないのか皆な。さんのとこには届きません。届かない。ごめんなさ届かないい。ね。あ、そうですか。はい。じゃあもう一曲、じゃあ元気のクーレイホックをいきましょうかね。ちょっとテンポのいい曲をお届けしたいと思います。はい。これでも割と何ですか、ダンスはあれですよね、売り売り持って踊る踊りを。私踊ったことないんですけど。売り売りだっけな。なんか楽器物が多いですよね、結構ね。だからテンポこんな感じ、もしくはもうちょっと早いかもしれないですね。はい、クーレイホクをお届けいたしました。はい。もうね、8月ですよ。今日1日だからね。そう、8月。早い。もう3分の2終わったんですよね、今年ね。2022年がね。早いな。早いですね。もうあっという間にあれよあれよで過ぎてまいりますけれども、まあ暑いんだけど、ちょっとなんか違う暑さだね。そうね。明日なんかね、熊谷、はい、なんか最高気温を記録するだろうという。あ、そうなんだ。確かね、熊本も明日は36度か7度の予報が多分出てたと思います。なんか分かんなくなるよね。だから最高気温33度とかって見ると、なんかそんでもないのかみたいな感じ。いやいや、33度けど結構ね、今日はちょっとウクレレのレッスンが終わって車に乗りましたらば、車の温度計41度でございましたね。はい。でそれから割と走りましたけれど、41度のまんま変わらず。そうですか。そうでした。だから暑いんだと思って。そう。ちょっと今日はほら台風の影響ですかね。なんかちょっとね、風があるんだけど、蒸し暑くて。蒸し暑い。確かに。やっぱりね、気温も高いですね。そうなんですね。じゃあちょっと涼しげな歌にしましょうかね。じゃあ夜のデートの歌、ポーライライ、はい、行ってみましょうか。もう春
花火もねあちこち上がってるのかな、そうね。感じですけどね。でも熊本は日の国祭りはね中止になりましたね。中止になりましたね。だよねって感じはしますけれどね。はい、ではちょっと涼しげに行きましょうか。ポーライライです。ごめんなさい、福ちゃん、これ8月1日、今日ね、画面に2022 7と表示されてるよ。あら、あれ、あ、本当だ。じゃあ間違いだ。それ8です。カニカピランド202207って書いてある。そのままなっちゃってる。ごめんなさい。後で書き換えます。後で書き換えるそうで、ありがとうございます。ありがとうございます。なんか同じスマホでいろんなものを配信しているので、なんかね、ちょっとこういうことが起きちゃうんですよね。ちょっとチェック漏れでございます。すいません。そうです。ゆきこさん、こんばんは。島崎さんかな。暑かったです。ね。そうですね。お気をつけてね、お過ごしくださいませね。本当、お出かけできないですけど、暑いからね。本当、そうそう。今日はね、そう、出ない方がいい。第一月曜日なんですよ。8月1日でね。そうですね。1日始まりで月曜日です。はい。今日初めて知った。そうなんですよ。あ、今知りました。はい。そうです。そうなんです。一番早い。ね。はい。すいません、福ちゃん、ありがとうございます。なんかおかしいなと思ったところはどんどん教えてください。よかった。ありがとうございます。いくちゃんはね、そうよ、老人ホーム慰問はね、もうできないよね。もうそれでなくてもできてないよね。もう外部の人はお断りみたいなね。まあ入れないですよ、なかなかね。まあね、覚えてね、
たくさん覚えたかもしれないけど、それは絶対プラスになりますからね。よかったよ。いいと思いますよ。はい、じゃあ次行きましょうかね。行きましょうか。じゃあオリジナル曲行きましょうか。はい。はい。久しぶりの。久しぶりの。久しぶり。久しぶりのを言ってみましょうか。これは。何年前に作りましたか？2年。2年？違うな。コロナ前じゃない？2019年ってか、今開いたらね、2019年1月26って書いてある。コロナの前の年ね、そうそう、寒い時だったね、作ったんですよね。この曲ね、踊ってくださってる方が教室でありまして、嬉しいですよね。ね、とても素敵な振り付けでですね、先生が振りを作ってくださって踊ってらっしゃるんですよ。ありがたいことですね。まあ、聴いてください。では、日和風。山の青さに輝く銀色の葉、そよぐは優しく心の中にあなたの笑顔、あなたの香り、思いは募る銀の葉を揺らす日和風、いつか会えるその時まで輝く笑顔、温かく明日の道照らすあなた、その風、この心ときめく紅の空、海に沈む夕日、そよぐは優しく頬を撫でる日和風、あなたのぬくもり、あなたの面影、夕焼け静かに波を染め、心震え風がる日、波の音穏やかに明日の道照らすあなた、その風、この心ときめく、いつか会えるその時まで輝く笑顔、温かく明日の道照らすあなた、その風、この心ときめく、ときめく。久しぶりに聴いたけどいい曲ですね。そうですね。福ちゃん知ってましたか？そのコロナ前から。そうですね。コロナの時入ったぐらいの時は演奏してましたね。そういえば。あ、そうね。そうですそうです。そう、20年の春夏前ぐらいまでやってたのね。でその後新曲ね。星の花をね出しましたんで、久しぶりだ。
たな。3曲あるのよね、私たち。そうだね、アジサイっていうのがこうありますね。あんまりアジサイは YouTube には載ってます YouTube けにど、上げてますけれど、上ライブでは一回したかな。した一回歌ったよ。YouTube はね、ミキさんがソロで歌ってますね。ライブの時は多分半分ずつ歌ったんじゃないかな。思いますね。まあ今、大江のスタジオでね、からお送りしておりますが、ちょうど皆様見えませんけれども、ここにね、アジサイの、絵が油絵がございます。これミキさんのお母さんで、趣味まさみ様が、お絵描き教室を、はい、それでこの絵が、サムネイルになっている、YouTube のここに動画がございます。ここに来たことがある方は見たことがあるかもしれない。そうですね。で、YouTube ちょっと見てみてください。多分一番最初あたりに多分あると思います。ぜひ福ちゃんYouTube の方で聞いてみて探してみてください。この絵がそのまんまバンとこう出ておりますんでね。そう。はい、とっても歌ってあげる。そう。やっぱりその梅雨のね時期のなんて言いますか、母親との思い出と言いますか、ね、そういう感じの女性の強さとか優しさを表してる曲ですね。ぜひ聴いてみてください。はい、じゃあ、次行きましょうね。ちょっと早めの曲いきますか。じゃあコアマルをいきましょうかね。そうだと思った。はい、ではお届けいたします。コアマル。結構
ずいぶんねやりましたね。やりましたね多分6年ぐらい前だと思うんですね。6年前といえば、熊本地震のあった年ですね。そうですね。 2016年の、秋頃にとか大分に仕事があったんですよね。はいはい。多分その時に、やった曲なので、ちょうど今ぐらいの時期にずっと聴いてたかもしれない。ね、だからなんとなくその頃をね、思い出しますね。そっか。本当はもうちょっと長いんですよね。同そうねじことの繰り返しそうですごく長いんですけど、私たちちょっと長いので短くしちゃおうかって言って短くして。ごめんなさい、クパワさん。クパワさん大好きなのね、私たち。はい。カウアイ島のね、ご夫婦の、バンドといいますか、お二人でされてるんですけど、とっても優しい声のお二人なんですけどね。いいよね、本当に。これにもちょっと出てきてますけど、古渓ね、山ですけど、カワイ島の山ですよね、古渓ね。古渓っていう歌あります。あります。オーワイメア。クーレイアロハ。出てこない。クーレイアロハって、そこも出てくる。クーレイアロハっていうと、なんかもう違う曲に行ってしまいそうな感じがします。みきちゃん、みきさんのドレス素晴らしい。ありがとうございます。はい。これね、なんか、これ？何いやドレスね。ありがとうございます。今日初めて着てみました。タンスの肥やしになっておりましたけど、ちょっと出してきました。よかったですね。はい。はい。じゃあ、プープアオエバいきましょうか。これはパーディシェルツ、ね、英語の歌がありますけれどの元曲といいますか、プープアオエバを編曲して。パーディシェルと合体してるのない？このプープアオエバが。そうなんですか。あるかもしれない。これはもうハワイ語ですね。これはもう全部ハワイ語ですね。はい。はい、見ましょう。Become me a whole,
ラフラプードは部屋の上のカウンターカラフラプードは部屋の上のカウンター手がもつれちゃったはい。ゆきこさんからも褒めてもらっちゃった。あらららら。ミキ先生のドレスの色と、後ろの絵の色。おお。これかな？こっちかな？こっちかな？ね、これごめんなさい。ありがとうございます。ね、紫、明るい感じのね、紫ピンクか。明るくいかないとね。明るくいかないとね。ね、行きましょう。はい、じゃああと2曲、3曲ぐらいかな。でございますね。じゃあ行きましょうか。ワイキキ行ってみましょう。はい。いつものインスタではこれウクレレ2台でやってますけれど、今日はちょっとピアノバージョンね。行きましょう。There's a feeling deep in my heart, stabbing at me just like a dart. It's a feeling heavenly.
何うまくいったうまくいね。ったよね。ちょっとね転調するところのバースをね、そうもう直前まで。いやこれウクレレはねこのキーで、皆さんやってらっしゃるのかわからない、私このキーで先生からねさせられてるっていうかやってるんですけど私がリクエストしたんだよねこれね。そうなんですよ。このキーでやってるんですけど難しいんですよね。多分私がウクレレのレッスンの中でやっている曲で、多分これが一番難しいと思います。そうなんですね。福ちゃんこれぜひ福ちゃんの声でもすごい合うと思うね。もう聞こえてきたもん、わーい聞いて。福ちゃんの声で福ちゃんの声で、ね、いい声なんですよ。ぜひぜひね、これはやりましょうね、またね。ぜひ。はい。それでは、どっちにする？オリジナルか、ウルベヒウルベヒ行こうか。星の花にしよう。返事が来なかったです。はい。では、次は2020年のオリジナル曲ですね。星の花です。きらめく星の夜同じ光を見ていた静かに寄せてくる波空に咲く星の花愛しいあなたへ溢れる想いを伝えよう愛を集めて微笑みと星の花を咲かせよう海辺のよ同じ光を見ていた夜空に流れ星彼方の空輝くどこへ帰るのか南へ向かう船を優しく見守ってくれる道しるべ星の花愛しいあなたへ溢れる想いを伝えよう愛を集めて微笑みと星の花を咲かせよう愛しいあなたへ溢れる想いを伝えよう愛を集めて微笑みと星の花を咲かせよう福ちゃんがこの曲も美しいってありがとうございます。お二人の才能はすごい。いや
やっぱりなんかここに来て何年か経ってね、またオリジナルをこう、改めて演奏してみますと、まあ、当時のことも思い出すし、またちょっと今のいろんなこととね重なって、やっぱりいい歌だよ。じゃあ次そろそろ新曲いかがですか？でしょ。そうやってプレッシャーをねかけちゃいけないのね。自然とできるのね。そうなんですね。まず作りかけのものもあるんですけどね。あ、そうなの？そうなんですよ。そりゃ楽しみに。はいね、楽しみにって私そんなこと言っていいのかな。そうそう、いや半分はミキさんあなたがやるんだからね。国語力ないからな。いや大丈夫ですよ。とか言いながらね。そうそうそう。この3曲作ったからね。そうそう、なんとかね、なんかやっぱりこう、出来上がっていくんですね、これね。でもとってもいいことだと思うし、ちょっとハワイアンですかって言われると、じゃないかもしれないんですけど、日本人だからね、そうねっていう部分では日本語の曲ってすごく、オリジナルはね特にいいなって思いますね。はい、じゃあ、海藻鳥の歌をね、いきましょう。暑いんだけどね、海藻を取るのがとっても楽しいという歌です。ありがとうございました。ここでちょっと皆様にお知らせがございます。はい、お願いします。かねてからちょっと配信の中では、お伝えをしておりました有料なんだったっけ、有料配信か。有料配信でいいのかな、合ってるのかな、ね。このツイキャスの、チャンネルなんですけれども、こちらの、プレミア配信っていうのがありまして、有料配信になるんですけれども、これをですね、来月からちょっと始めていこうかと思います。なので、ちょっとどこの配信とはまた別ですね。別になりますんで、多分、曜日としては土曜日、時間帯は夜だよね。ごめんなさい、質問ですけど、第一月曜日もあるんですか？
そうそうそう。だからこの配信は、別だから、この配信は、この配信が変わるってことか。だね。この配信が土曜日になって、有料になるってことね。この配信は来月は月曜日はなくて、土曜日にそれを土曜日にの夜に持っていくっていう。だね。はい。ということは、この月曜の夜の配信は、今日でおしまいってことになりますね。おしまいっていうか、とりあえず一回ちょっとお休み。時間帯を変える、曜日と時間帯を変えて、で、有料配信になるって形になりますね。時間帯はだいたいこんな感じかしら。夜もうちょっと遅い？もうちょっと遅いかもわかんないね。7時から7時半ぐらいスタートぐらい。今7時からでしょ、月曜日。7時半ぐらいから。半ぐらいからかな。で、ちょっと長尺になります。ちょっと長めにね。になります。なので、お買い上げいただいた方はアーカイブが残るから、後からでも見れるんでしょ？そうです。そうです。お買い上げいただいた方は、ライブで見れなくても、アーカイブが見れますね。一応1週間ぐらいですね。見れるのね。見れるような設定にしようかなと思っております。で、細かくはまたね、Facebook とか Instagram でお伝えしたいと思っていますが、チケットね、チケットの買い方がね、すごく結構。もう早速、福ちゃん、どうやってお金を払うのだろうですよね。ですよね。はい、ちょっと詳細はまたお知らせいたしますね。先生にお会いする方は、直接聞かれた方がいいですね。説明をいたします。お会いにならない方は、調べるか、連絡いただければね。もしくは、ひょっとしたら周りにね、ご存知の方がいらっしゃるかもしれないですね。いわゆるいろんな方が有料配信っていうのをやっていて、商品っていう形なんですけどね。だから、よろしくお願いいたします。なので、今、コメントができる方は多分、このアカウント、ツイキャスのアカウントをお持ちだと思います。なので、かなり手間といいますか、かなり簡略化されます。その先の手続きがね、簡略化されますので、はい。私、直接会う方は、直接ご説明させていただきます。で、その他は、ちょっと説明が書いてある、URL とか、ちょっとその辺をね、メッセージとかで、お送りするような形でご理解いただければと思います。この有料になるとね、決済がすごく、大変なんですよ。ね。でも、これはちょっとね、来月。だからおそらく、どうかな、第1土曜日かな。の感じになると思います。はい。9月ね、9月です。はい。で、8月はもう今日で、配信ね、やります。何もなかったかな。はい。あれはやりますね。カフェでのライブ。カフェ？ポケットさんでやるじゃん。ポケットさんでやってるのは、30分だけですけども、これはね、ツイキャスの配信。第4木曜日。はい。これはもう、このチャンネルでいきますので。はい。はい。ということでございます。じゃあ、最後、ハワイアロハ。お祈り
窓けアロハロハウェイマハロカコアロハ